本日は足尾ガソリン軌道トラック本線にご乗車いただきましてありがとうございます。本列車は西を走ります。走行中は危険ですから、顔に手を出さないようにお席についてご乗車ください。乗車完了。早速ですが、進行方向を目の前、ネズミ色の機関車がありますね。あちらは元日本海軍の霞ヶ浦をご覧いただきたものです。赤い客車の方は小田急電鉄の向こう側という地から来たものです。その前の機関車、青い機関車の運転室内をご覧ください。大きな円盤が見えますが、フリップ指定の機関車になっています。さらに左側、目の前ですね、黒い乗客車があります。できたドイツ国取社から100年前に輸入された非常機関車です。進行方向右側、オレンジ色と黄緑色。こちら、元国土交通省立山サブ工事専用軌道からやってきたもので、旧建設省の元機関車です。さらにその前、濃いグリーンの機関車がありますが、埼玉県の草加市内からやってきたもので、宮内庁の川間のトラックを牽引していると言われております。その他、日本各地から集まってきたトロッコたちを我々は小トロッコ団とボランティアメンバーが保存維持管理しております。すごいよね。長らくのご乗車ありがとうございました。まもなく終点に到着いたします。列車が完全に停車するまでお席を立たないようにお願いいたします。本日はご乗車ありがとうございました。なお、野外展示場は自由に見学可能となっておりますが、危険なものもあります。ご自身において安全管理の方をお願いいたします。ご乗車ありがとうございました。列車と本部内の隙間がありますのでご注意してお降りになってください。ありがとうございます。